川塾英語科の高澤です。東大英語のテキストを作ったり東大英語を担当しています。東大数学の藤野です。中部地区川井塾、主に免疫校と畜産校で科学を担当してます大高です。一言で言うとオールラウンド型というようなことが言えると思います。まず受験のこの英語の4分の1を聞き取る力を試すというので、リスニングの比率が高いことが一つ特徴として挙げられますが、その他に英文を読んで理解したことを日本語で表現する英文を訳すということも求められますし、また独特な形での総合問題というのも種類が違って2問出されるということもあります。英作文も今東大のこのキャンパスで気がついたことについて書いてくださいというような、もうその場で書く力、今まで貯めてきた力を発揮するというような形での英作文も聞かれたりします。高1、高2のうちには英語の基礎固めということをしっかりやっておいていただきたいと思います。単語やイディオムといった知識、構文の知識、英語の文法語法の知識といったところはまずしっかりと固めておいていただきたい。それからとても比率を高く占めているリスニング対策としても、最初の頃はまず単語を音として認識できるかどうかというあたりから始めて、短い英文を聞き取るといったリスニングの前準備というようなこともやっておいていただけると、東大型に移行するのがスムーズかなと思います。一般的な英語力はあるけれども東大の方に合っていないというと、なかなか高得点が取れないということがあります。過去問なんかを使って一つ一つのこの形というものを演習していくということが大変重要になってきます。東大では小問ベースだと全部で10問あります。その10問を120分でこなすには速読ということも学習の中でしっかりと取り入れてほしいというところがあります。東大英語に取り組むというとちょっとハードルが高いとか大変難しそうというふうな腰が引けると思うんですけれども、大体やってる途中でみんな楽しくてたまらないということを言います。でその楽しさって何なのかというと、東大が一個一個は難問ではない、やや難から普通ぐらいの問題が揃ってるんですよ。東大の問題の作り方ってちょうどいいラインがうまいんですね。ここまで勉強してないと解けないけど、勉強すると解けると、そのいいラインで設問が作られています。でそのことが分かってきて楽しんでやっている人たちをたくさん見かけますので、まず怖がらずにやり始めてほしいと思います。大きく分けて5つあると思うんですけれども、1番目は難解な問題文から何が本質なのかを数学的な力を持って読み取る力を試すような問題で、2番目が総合的で融合色なる問題、よく出るんだけれども、どのように基本に噛み砕いていくのか分ける力を見る問題で、3番目が複雑な図形を舞台としてさまざまな角度から考察する力と、高校で学んだ道具を使いこなせる力を試すような問題で、4番目は見慣れない問題を自分の力で手がかりを見つけ予測し、論理をつなぎ数学的に表現する力を試す問題で、最後が式が表すような意味と全体の構造をつかむ力を試すような問題がよく出るかなと思います。目の前にある一台一台を対戦するということで、すぐに答えを見るんではなくて、あれこれと1週間ぐらい、暇な時間とかを自分なりに見つけてどうやったらいいかということを悩む時間の中で、数学の考え方が自分のものとして吸収されていくんだと思います。それが間違いであったとしても、その経験が最終的に自分を助けてくれるのかなと思います。周りと比べて不安な時は、昨日の自分と比べてみて何ができるなとか、一つ一つ積み重ねてみてください。でまた結果が出なくても、問題という試練とぶつかったというその中で、必ず見えない力がちゃんと自分の中には吸収されてるんで、基本をどのように応用していったらいいか、そこをひるまず最後までもがき苦しんでください。でそこで身につけたことが、最後助走が長かった分とかね、飛べると思うし、結果としてねついてくるのかなと思います。最後まで諦めず頑張ってください。
当然のように難易度が高い問題がたくさん出ます。特に時間制限に対して論述量、記述量が非常に多いので、なかなか満点は取れません。だいたい60点中35点ぐらいが合格のラインになりますが、この35点をしっかりキープするためには計算問題も早く解かなければいけませんし、それからルーズリーフのような答案用紙になっていますので、途中式の書き方、自分がどのようにして答えを導入していったかというところはしっかり論理立てて書けるような訓練が必ず必要になると思います。それから制限時間内に全てを解こうとすると必ず時間が足りなくなりますので、どの問題を捨てていいのか、時間をかける割に得点にならない、あるいはかける時間が無駄になるかもしれない問題をいかに早く見抜くかという訓練が必要になります。2017年に行われた試験において急激に難易度を下げてきました。基本的な問題が中心で、内容もそれから分量も例年に比べてかなり減りました。それで合格点が60点満点近くまで合格者取れているかというと、だいたい45点ぐらいから40点ぐらいという形で7割ぐらいの合格点という形になっています。合格できるほどの学力を持っていても3割ほど解けない問題があると。やはり長い文章で論述をさせるものですとか、途中の計算式を誘導する形でしっかりと書き示して採点官に分かりやすい形で伝えると、そういった技術が訓練されていないとなかなか合格点取れないようです。ダントツの1位という位置づけの学校ですから、本当にものすごく努力が必要だと思いますが、合格の切符を勝ち取ったということはものすごく人生においては大きなプラスになると思いますし、その先に広がるいい道をね、敷くこともできると思いますので、それだけの努力をね、かけるだけの価値は十分あると思いますので、ぜひ皆さんも頑張ってください。